どうも、ハンサムクロージです。今日はピザを買ってきました。ドミノピザの美味しそうなやつ、もう結構方々で話題になってて、今も CM やってて、 YouTube にも食べてる動画を上げてる方は結構いるんですが、どうしても食べたくて注文しました。それがこれだ。見て、全部チーズ、うまそう。ウルトラ盛りミルフィーユというピザです。4倍チーズが入ってる上に、それがミルフィーユ生地になってる。中にチーズが入っちゃってる方のピザです。モッツァレラ、モッツァレラ、チーズ好きにはたまらんでしょ。これ焦げてるとこ超美味しそう。匂い、もうまろやかですね。ちょっと脂っこいけど、あ、でもこれ僕一人占めするわけにいかないので、3切れほど渡していきます。いやちょっと伸びるかなこれ。うわすごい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 、これつまり渡していきます。まず一切れ目、おお、うまそう。いただきます。うまい。チーズまみれ中のチーズまみれ、ずっとチーズのターンでした。酸味、香りもありました。チーズ自体のもちもちの食感と、ミルフィーユになってる中のチーズはトロトロで、耳のところがまたうまいんですよね。サクサクパリパリで、はあ、チーズばっかりだから飽きる人は多分2切れでももういらないってなると思います。僕も今もうチーズに飽きてます。そういう代物ですよね。でもやっぱすごいのは、チーズで多ければ多いほど美味しいわけじゃないんですよ、ピザって。やっぱ具とチーズの割合みたいなのが大事なんで、このピザはチーズだけで、それでもなおちゃんと美味しくできてるっていうのはすごいですね。ああ、3切れも食べるとちょっと飽きてきますね。ここでタバスコいきましょう。あっはっ、カレータバスコってめちゃくそかける人いるよな。タバスコチーズピザになりました。これだいぶ食べやすいんじゃないか。うん、そんなにタバスコ合わないかもしれない。タバスコ味変でいけるかなと思ったら、さほど合わない。バジルとか合う気がするけどね。でもこれにタバスコのピザが好きっていう人はいそうだなとは思いました。全体通していい経験させてもらったなっていう印象です。ただもっとちゃんとうまいピザ、マルゲリータのうめえやつとかと比べたら全然。はい、ピザごちそうさまでした。ハチハンサム。はい、でも楽しかった。こんな味なんだっていうちょっと経験として面白かったです。ということで、販売期間を8月下旬くらいまでやるそうです。気になる方はぜひドミノピザ頼んでみてください。ネット注文だといろいろクーポンも配ってますし、何かと安くする仕組みがドミノピザあるので、宅配ピザは高いイメージがありますけれども、お試しあり。以上、ハンサムクロージでした。バイバーイ。